皆さんこんばんは、津田大介です。ネットで話題の事件やトレンドを独自の視点から読み解く津田大介のウルトラネットナビ、本日も始まりました。早速今日の話題です。こちらです。ヤフージャパンがですね、新卒一括採用を廃止という、これもかなり今ニュースでも話題になってますけれども、ヤフージャパンはですね、10月3日から新卒一括採用を廃止して、新卒、既卒、第二新卒などにもかかわらず、これ30歳以下であれば応募できるポテンシャル採用、こちらを新設して、通年で常にも採用活動するということを発表したんです。新卒一括採用というとですね、多くの企業でまだまだ一般的に行われている採用方法なんですが、それを廃止するというのは一体どういうことなんでしょうか。そしてですね、またこの新卒一括採用の廃止に加えて、ヤフージャパン、今、従業員の働き方を大きく見直すことも発表しているんですね。ということで、今日はヤフージャパンがこの働き方や採用方法をどのように変えていくのか、そしてその狙いがどこにあるのか深掘りしていきたいと思います。で、まずですね、この今回のヤフージャパン採用したポテンシャル採用、一体どういうものなのか見ていきたいと思います。こちらですね。一般的にですね、この多くの企業が行っている採用方法というと、大学などの新卒採用ですね、この4月から一気に雇用する新卒採用、これご覧になっている皆さんも経験多いかと思いますけれども、あとは実際にもう働いている経験があって、ある程度の技能を持った人が、転職をするその中途採用ですね。募集人員が出てた時だけ中途採用を行うということがあるんですが、ヤフージャパンもですね、これまではそういった普通の企業と同じ新卒採用、中途採用を行ってきたんですが、今後はですね、ポテンシャル採用とキャリア採用という枠組みに変更するということで発表したんですね。そしてポテンシャル採用のポイントはここです。30歳以下なら誰でも OK。そして、通年で常に採用する。中途採用というのは普通、大体3ヶ月とかね、期間があってその期間しか応募できないっていうことがあるんですけれども、もう常に募集をしているという、そういう採用状況であると。なので、募集1年中で入社時期もいつでもいいというふうにしているので、だからどうしても前職の関係で半年間はやんなきゃいけないみたいな時でも、ある程度応募できるっていうことになるわけですよね。そのところが結構便利であるっていうことですね。そしてただですね、一応学生ももちろん応募できるということで、学生に関しては卒業時期に合わせて、いつで4月もしくは10月の入社ということになっているそうなんです。で、重要なのはですね、対象がどこまでですかね。一部の職種だけなのかと思ったらですね、全職種ということなんですね。技術者とか営業職。年間300人程度このポテンシャル採用で採用するということだそうです。かなりこの意味でもヤフーの本気度が伝わってくるんですが、なぜヤフーはですね、この新卒一括採用をやめて新しい採用方法を導入するのかというと、これ報道とかリリースを見ていると、やはりですね、これまで新卒偏重の採用方法だと問題が出てきたという認識がヤフーにあったんですね。既存のこの新卒一括採用だと、いわゆる第二新卒、もう卒業はしちゃったけれども就職できてないと言われている第二新卒の人とか、既卒の人たちにこの平等な採用選考の機会を提供できてないし、また海外留学生とか博士号取得者とか、就職活動の時期が多様化している。本来だったらそういったいろんな経験がある人を取りたいけれども新卒一括採用になるとそういうのがあぶれてしまうというところがあって、これを柔軟な採用方法に変えることで、幅広く優秀な人材や可能性のある人材を取っていこうということなんですね。これはでもそういう意味では IT 業界の最大手の一つのヤフーがこういう採用方法を取ったことで、結構ですね、いろんな影響もあるんじゃないかなと思いますね。これも報道されてましたけど、ドリコム、やはり大手企業の IT 企業のドリコムなんかももう新卒一括採用をやめて通年にしていくなんて話もあって、これ結構今後大きな動きになっていくかもしれません。そして、さらにヤフージャパンはですね、この採用方法の変更に加えて従業員の働き方も変えようとしているんですね。まず実はヤフーがですね、この10月1日に東京ガーデンテラス紀尾井町に本社を移転したんですけれども、それをきっかけにしてですね、従業員の働き方を変える様々な施策を導入しました。一つ目はこちらです。
新幹線通勤の導入ということで、これは通勤時間が片道2時間以上かかっている従業員を対象に、新幹線代を含めた交通費を月15万を上限として支給するということなんですね。これヤフー側としてはもうどんなメリットがあるかっていうと、長期間かけて通勤してきた人がですね、短縮されると。だったら今まで遠方だからということで採用できなかった人材が、新幹線通勤 OK にすることで採用できるようになるということですね。あともう一つはやはり本当は東京近辺に住んでいたんだけれども、親が新幹線で何分かかるみたいなところに実家があるので、介護なんで実家に戻らなきゃいけないっていう人が結構出てきた。そういった新幹線通勤を OK にして補助することで、いわゆるその介護のために仕事を辞める介護離職や子どもの環境を考えて都心を離れるそういった育児離職、そういうものを防ぐ効果があるんじゃないか、その狙いがあるということですね。はい、そしてもう一つの施策はこちらです。どこでもオフィスの拡大ということで、社外で働けるこのテレワーク制度、今までは月2回 OK だったんですけど5回に拡大するということなんですね。これだから結構推奨してたんです。自宅とかカフェとか会社以外で働いて別にネットがあれば別に仕事ってどこでもできるよね。そうなんですが、そういう制度があったんですが、それは一応月に2回までっていうそういう社外で勤務するっていう制限があったんですけれども、この制度をもっと使っていこうということで月最大5回まで拡大をするということで、そうすると帰省とか旅行に組み込んで、実際に家族と一緒に旅行は行くんだけども、旅行で家族が遊んでいる時にホテルで仕事をしたりだとか、子どもの学校行事に参加するために自宅で仕事をしたりっていうことができるようになるっていう、これは確かにいいですよね。はい、他にもこんな制度導入されています。全社フリーアドレス制導入ということで、これジグザグに机を並べた自由席みたいな感じなんですけれども、これ役員だけはフリーアドレスではなくて、役員は一応固定席なんですが、それ以外の従業員は社内のどこで仕事もしていいと。社内食堂とかカフェとかあっても、社内の中にあるカフェとかでどこでも OK ということなんですね。で、それで何かあの人どこにいるんだろうっていう時は、別に今メッセンジャーとかスラックとかいろんなツールありますからね、それで別に連絡を取ればいいのであって、別に固定席である必要ないだろうと。ということで、まただから一つ工夫があるのが、この写真見るとね結構特徴的ですけれども、机が変なんですよね。このワーキングスペースもあえて複雑に配置して、これ人と人との摩擦を起こしてコミュニケーションを生み出すことを狙っているということなんですね。テクノロジーによって会社に出社しなくても作業ができる状態にあるということで、これでいろんな人が出会うことでイノベーションの場にしたいということなんですね。そしてこれは相当今ネットでも話題になった最後の施策がこちらですね。報道されてました。週休3日制の導入。これまだですね、決定ではないんですけれども、検討しているということなんですが、結構前向きに検討しているそうなんですね。単純にね、休みを増やすと業績に影響が出てしまうんでしょうが、これからはもう本当に AI とか機械学習のテクノロジーを活用してどんどんこれはもう週休3日で人間らしい生活にしていこうなんていうなりますね。だからそうすると従業員のライフスタイルもかなり変わりそうなんですが、気になるのはこれ実現性どうなのかっていうことなんですね。で、ちなみに実はもう実現している会社とかはあります。ある上場企業なんかはもう週休3日、これでも人材の人件費カットのためにやり始めたところなんですよね。で、これはつまりだから5日働くのが4日になるわけですから、つまり4日ということなんで 20% なくなるということなんで、じゃあ 20% 労働時間が短くなるので給料も 20% カットすると。でもそうするとやっぱり結構お金が 20% カットって厳しいから、じゃあその代わり副業 OK にするっていうですね、そんな会社が出てきたりもしたんですね。なのでポイント、ヤフーのポイントとしては週休3日制導入した時に、従業員全体の給料をどうするのかっていうのは一つポイントになってくると思います。で、ただこういう休みを増やす代わりに社員に副業 OK にしていくっていうのは結構今時のあり方として結構トレンドとして来ていますし、実は副業の OK な会社 IT とか人材業界には多いんですよね。こんな感じの会社がもうすでに導入しています。サイボーズとかリクルートなんか有名ですよね。メルカリなんかも OK とかサイバーエージェントなんかも悩んで OK にしたなんてね、そんな報道もありました。ということで実は副業というのは認められてきている。事前に会社を申請すれば OK になってくるという人が多くなってきているというところで、そういう意味でも働き方というのは少しずつやっぱり IT で変わってきているということなんですね。
でいろいろ見てきたんですけれども、ヤフーのこの採用とか働き方の改革っていうのはどんな狙いがあるのか、もう本当に従来の働き方にこだわる必要がなくなってきているということなんですね。その代わりにこういう採用の門戸を広げて働きやすくすることで優秀な人材を獲得するということがヤフーの狙いにあると思うんですが、一連のこのヤフーの取り組みを見て僕が思ったのはこういうことですね。はい、Today's Point。アナログをデジタルに。これどういうことかっていうと、もともとだから IT 業界ってどういう業界か。いろんな社会にある古い仕組みをリプレイスすることで効率化して、そして社会全体の価値を上げていく、社会に貢献していくっていうのが、多分 IT 業界がこれまでやってきていることなんですよね。今注目されているフィンテックってまさにそうじゃないですか。今までこれっていいけど、でもあまりにも不効率じゃんっていうのが電子化されることで、すごくいろんな取引も早くなっていくし、安くな便利になっていく。だから IT が進化することでこれまでできなかったことができるようになって、今まではすごくコストがかかってちょっと不可能だったものがすごく安くなったことでベンチャー企業でできるようになったみたいなことたくさんあるわけですが、しかし実は日本の中でも IT 化進んでるんですが、人材とか人事については一番実はこの古い慣習、アナログな慣習が残っていたのがこういう採用とか、そういう人事とか働き方っていうところだと思うんですね。だからよく日本と違ってですね、海外ってこういう転職市場ってリンクトインというのが非常に広まっています。でもなんで海外では広まっているのが日本で全然広まらないのかっていうと、英語サービスっていうのもあるんですけど、やっぱり僕は働き方の習慣って大きいと思うんですね。新卒一括採用がなくて、欧米はやっぱり流動性が高いからリンクトインが広まるっていうところもあると思うので、ただそうは言っても日本ではですね、最近 Facebook とかですね、そういうのをきっかけにした転職も増えて、ウォンテッドリーみたいなサービスも出てきて、働き方をめぐる環境も少しずつ変わってきているわけですね。それでヤフーは最先端のこういったアメリカ型の働き方を日本に取り入れることで多様な人材を集めようということですし、今ね、ダイバーシティ経営なんていうのが注目されてますけれども、ただやっぱダイバーシティ経営をやるには多様な人材が必要になると。で、多様な人材を集めるには会社の制度改革が必須という結論に達したということだと思いますし、今後この取り組みがどう面白いサービスとか面白い展開につながっていくのか今後に注目したいと思います。ということで本日の番組はここまで。番組の感想などはハッシュタグネットナビでツイートしてください。今日も最後まで見ていただきありがとうございます。また夕方6時半にお目にかかりましょう。津田大介のウルトラネットナビでした。